カーニバルのオープニングゲームでもあります。今晩は日本ジュニアフライ級タイトルマッチ10回戦でお楽しみいただきましょう。まず青コーナーからは挑戦者元チャンピオンジュニアフライ級1位の大橋秀幸です。22歳。続きまして赤コーナーよりチャンピオンの秀幸選手が登場です。一方赤コーナーからは3回目のタイトル防衛を目指しています第13代の日本ジュニアフライ級チャンピオン喜友名智弘25歳。相手に不足はない、久しぶりに萌えに燃えていい試合をしたいと語っていました。とにかく両選手世界最長戦へ向けましてのサバイバルゲームになることはもう間違いありません。それでは放送席です。ウェイトはリミットいっぱい108パウンド 48.9 キロです。青コーナー挑戦者日本ジュニアフライ級1位108パウンド米倉所属大橋秀幸。元チャンピオンの大橋もリミットいっぱいです。やる気十分。同じく金谷武明この3人の審判によってこれから試合が行われます。白井さん、はい、今日はこの試合の前にですね、はい、まあ、1年間リングの上で無事でありますようにということで神西さんが来ましたね、お祓いしましたから。なるほど、なるほど。そして今日は2620人という大入り満員の後楽園ホール、注目の第1ラウンドです。さあ白井さん、はい、どのような試合を予想されますか。これはね、本当にスピードテクニックね、大体この五分と五分なんですよね、はい、どっちが仕掛けるか、これが一つの見物ではないかと思うんですね。具志堅さんはどんなことを期待しますか。そうです、まあ、キューナが足を使ってね、まあ、連打ですよね、手数で、大橋君は一発がなんかあるような気がしますね、はい、白いトランクスがキューナ、赤いトランクスが大橋です。具志堅さん、そのフットワークなんですが、急なこのところもう一つの試合内容なんですけどね、その辺どうでしょう。しかし、まあ、前回はちょっとね、悪かったんですけど、今回なんかすごく絞ってきてますね、体、はい、なんか動きがなんかいいですね。25歳の急な、まあ、このところ少し体重が太り気味ということなんですが、今回はもう万全、調子はもう言うことないと言っていました。一方の大橋はちょっといつもよりも早めに体重を落としまして、まあ、こちらも右のストレートが当たりました。いつもよりも早めの減量を行っています大橋です。白井さん、はい、どちらにしましてもとにかく今日の試合が今年の本当にあれですね、ボクシング界を占う意味での試合になりそうですからね。そういうことだと思いますね、この両者はね本当にねいい選手ですからね、はい。大橋がね、このうちなんか落ち着いてるって言うんでしょうかね、はい、よく相手を見てですね、相手の隙をカウンターしようと、はい、こういうような感じじゃないんですかね。だから喜友名がですね、中途半端な攻撃しますとね、カウンターを打たれる可能性も出てくるんですね。具志堅さん、喜友名は左のパンチがよく伸びているようですね。そうですね、今日はやっぱりジャブをやっぱ出してますね、だいぶ警戒みたいですね、ここまでは。そうなんです、やっぱり相手がね、やっぱり大橋がパンチがあるっていうことはやっぱり自分本人知ってると思うんですよね、はい、とにかく両選手は何度となく対戦すると言われてまして、ここまで、まあ、その対戦がなかったわけなんですが、まあ、それだけに今日はその、お客さんが好試合を期待する、そういったファンで膨れ上がっております。ようやく実現した好カード、第9回のチャンピオンカーニバル、その初戦です。そうですね、これもまた偶然2人がですね、世界のジュニアフライに挑戦してるんですよね、はい、お互いに、右のパンチ、右アッパーです、左強いパンチです、右のストレート、この辺はちょっと足を止め合っています両選手。第1ラウンドの攻防、右のストレートはどうでしょう。鋭いですね、お互いに、はい、これは本当にね、目離せませんね、いい例がしね。喜友名智弘対大橋秀幸の試合です。こ
ここで第1ラウンドを終了しました。ジュニアフライ級チャンピオンの競泳ジムの喜友名智弘、昭和37年の4月28日生まれ、25歳、デビューは56年11月、沖縄県の出身です。戦績は22戦しまして20勝8KO2敗、昨年は4戦4勝 1KO、 この中には4月に泊誠治、7月には吉本勝ともに破りまして2回の防衛戦含まれております。第2ラウンドが始まりました。喜友名の身長は1メートル60センチ、大八は1メートル66センチです。だいぶジャブを連発しています。右のストレート、左、強いパンチです。いい試合になるかもしれない。やはり白井さん、大橋のワンパンチ、これは相当破壊力ありそうですね。左のフックが強いですよ、今日ね。今2つ左のフック打ちましたけどね、なかなか強いですね。はい、まあ、キューナーもね、これ足があるんですからね、やはりもう出たり入ったりね、そうした方がいいですね。細かく打ってた方がいいですね。はい、まあ、キューナーは昨年ちょっと後半に向けましてあんまりいい試合ができなかったんで、まあ、この試合に相当かけているわけですが、右のストレート、具志堅さん、あ、左、右、ちょっと目が離せませんね。やっぱり大橋君がパンチやっぱ早いですね。はい、やっぱり少しやっぱり切れますね。パンチが強いのね。そうですね、非常にねシャープですよ。手数はないんですけどね、はい、で的確に出してますね。はい、試合の前に、急な陣営はとにかく大橋は一時ほどのカウンターの素晴らしさがなくなってるんじゃないかと、それからパンチも切れなくなってるんじゃないかというふうに言っていましたが、どうしてどうし、相当強いパンチを放っています大橋。白井さん、はい、キューナのフットワークはどうでしょう。足は軽快ですね。この方がいいですね。足止めて打ち合うより、はい、この方がいいと思いますね。データで入ったりして細かくね、パンチを打ち上げた方がいいですね。はい、大橋もよく相手を見て的確にパンチを当てているようです。どっちかというとこの大橋は、ね、どっしり構えてね、はい、迎え撃つと、こういうようなタイプですからね。はい、試合の前にキューナはなんとか足を使いながらフットアンダーウェイ、戦法でいきたいと言っていました。一方の大橋はもう打ち合いは望むところだと語っています。具志堅さん、はい、大橋選手どうでしょう。やっぱり、まあ、ガードというかね、まあ、ボクシングの、まあ、基本をしっかりやっぱり知ってますよね。はい、それはボクシングをよく知ってますね。両選手タイプが違うんですが、なかなかいい形のいい試合になりそうですね、やっぱりね。左、大橋君が足が使ったらやっぱり怖い選手ですよね。そうだね、この人はね、もうちょっと足を使うとね、もうより以上に良くなると思うんですけどね。この辺の大橋のパンチどうでしょうか。当たりました。いいパンチだ。ワンツー、右のストレート、右のストレート、と右、激しい打ち合いでした。ここで第2ラウンドを終了しています。クラジムの大橋秀幸、昭和40年の3月の8日生まれ、22歳、デビューが60年の2月、神奈川県の出身です。戦績は9戦しまして7勝 4KO 2敗です。一昨年の6月にピストン堀口の野島義明と試合を行いまして、まあ、この時はタイトルをかけての試合でした。判定勝利、第12代の日本ジュニアフライ級のチャンピオンになりましたが、そのタイトルを返上して一昨年の12月に韓国の世界チャンピオン、 WBA 世界チャンピオンのチャン・ジャン・クに挑戦をしましたが、この時は、第5ラウンドノックアウト負けを喫しています。今日勝ちますと大橋はチャンピオン返り咲き、一方の喜友名がこれは3回目の防衛戦ということになります。白井さん、はい、だいぶ第2ラウンドの終了間際いいパンチの交換がありましたね。そうですね、大橋のパンチがね、事実にショートでね、はい、コンビネーションでちょっと打ち勝ったように思うんですよね。喜友名もね、もっと足を使った方がいいんじゃないですか。そうですね、まともに打ち合うよりね、はい、出たり入ったりヒットアンドウェイ、この戦法でやった方がいいと思うんですよね。はい、具志堅さん、はい、まあ、喜友名選手は相手のパンチを結構もらっているようなんですけどね、この辺距離はどうなんでしょう。
距離はね、まあ、急なの距離というか、まあ、どっちのね、大橋もやっぱり距離も大橋の距離なんですよね、はい、ただやっぱ、タイプがね、まあ、足を使って、まあ、急なんで、まあ、止めて大橋ですからね、まあ、ボクシングは今、急なの方が積極的にやってますね、はい、今のところ手数は急な、しかし大橋もかなり的確な、しかも鋭いパンチを打ち込んでいます。大橋はね、狙ってますよ、はい、相手のちょっとした隙をね、見出してそこでもう連打しようと、こういうことなんでしょうね。大橋は得意なパンチはカウンター、特に右のストレート、左フック、これは本当に強いと本人も自信を持って語っていました。右のアッパーカット、顔面へ左フック、強いパンチです。ですけどまとめて打ちますからね、大橋とのは怖いですよ。牛健さん、ちょっと急なの表情が少しなんか変わってきたような、そんな感じもありますけど、ショートのパンチをやっぱり振ってますね。キューナはお正月を返上して年末から年始にかけまして宮下トレーナーの自宅で合宿を行ってきたんですが、宮下トレーナーもガードが甘くならないようにというふうに言っていました。右結核なんですよね、大橋は。いい目をしています大橋。大橋はね、あまり手を出さないけど、打つのは必ず当てると、こういう面がね、ありますからね、怖いですね。大橋も手数は決して少なくありませんよね。そうですね、打つときにですね、まとめて打つんですよね、はい、だから無駄なパンチは打たないですね、じっくり見てね、打ちますからね、こういう人のパンチは怖いですね、はい。キューナの得意なパンチは右のストレート、再三パンチは打ってるんですが、どうでしょうか。この右のストレートです。キューナはね、相手の大橋はね、早くね、こうミックスアップした方がいいんですね、はい。今第3ラウンドを終了しました。ボクシングの試合です。したがって今日は会場が午後5時30分だったんですが、その時にはお客さんがもう溢れておりまして、この後楽園ホール5階にあるんですが、その下の階段の方までお客さんがざーっと並んでいました。喜友名智弘対大橋秀之の試合、第4ラウンドに入ります。白いトランクスが喜友名、赤いトランクスが大橋です。白井さん、喜友名としてはこんな形の打ち合いでずっといいんでしょうか。まあ、できるだけね、相打ちしないようにした方がいいね、大積極的ですね、このラウンドは。なかなか積極的でね、いいですね、はい。ただ打った後はやっぱり気をつけることですね、大橋はね、カウント打つのうまいですよ、はい。キューナはこのところちょっと相手がもう一つという感じで、燃えるものがなかったけれども、久しぶりに今日は燃えるものを感じますと、このように語っています。でことにね、キューナってのはもう張り切りボーイですからね、ビスケンさん、これ完全に打ち合いなんじゃないですか。そうですね、キューナはやっぱ打ち合いしたら不利なんですけどね、やっぱり離れてボクシングすると、はい、で、まあ、ダッキング、ウーミングをしながらね、はい、まともにやっぱり打ち合いしたら不利ですよね。そうですね、まともにね、打ち合いしたらこれ大足の距離になるんですよね、はい。まあ、キューナも本当に気が強いだけに、なんか打ち合いをしている、 そうね、そんな感じもしますからね。そういうのがね、宮田さん、はい、チャンピオンが急なサイドなんですが、やはり同じような指示が飛んでいるようです。今の距離は大橋の距離だから、とにかくくっつくか離れるかで、短い距離から的確なフィットということです。そうですか、はい。リポーターは滝方直樹アナウンサーです。本当に目の離せない試合になっています、ジュニアフライ級のタイトルマッチ。第4ラウンドは1分を切りました。とにかく両選手、世界最強戦を向けましてのサバイバルゲームと言われています。 WBA 3位、 WBC 4位の喜友名に対しまして、現在ランキング WBC 14位の大橋です。
キューナがね、はい、この回は非常にうまく戦ってますね。少し自分のペースにこう引きずり込み始めてますかね。変化を持ってね、やってるってことは非常にいいですね。はい、左フック。しかしこの辺は強い大橋のパンチです。まとめて打ちますからね、大橋は。右のストレート、右のパーカット、打ち合いです。打ち合い、打ち合い。ここで第4ラウンドを終了しました。キューナ陣営のマック金平マネージャーは、大橋君のパワーは素晴らしいが当たらなければ仕方がない、五分五分の試合だと思うとこのように語っています。一方の大橋陣営の米倉会長は、大橋がシャム猫でキューナがネズミ、追い回してどこかでとどめを刺すでしょうと、このように試合前の予想を語ってくれました。そして両選手が対戦をしております、元チャンピオンのピストン堀口の野島義明選手は、大橋君は勘がいいしパンチもある、早いラウンドのノックアウトなら大橋、しかしもつれたらスタミナのあるキューナが有利だろうと、このように予想を語っています。すごい目切ってます ね。大橋が目切りましたか。キューナです。あ、キューナ、はい、目の上ですか。あ、下かな。あ、下ですね。下ですね。右ですね、はい、右の目ですね。大橋がね、あまり手が合わないでしょ。右目なんですよね。はい、一回見ててね、キューナだけがね、スタミナを今使ってるわけなんですけどね。あの目を切ったのはこのラウンドに入ってすぐですか。そうですね。どうやらこの前のラウンドあたりから少し兆しがあったようですね。ああ、そうなんですね。ゴング同時ですかね。そうですね。ゴング同時にぶつかった。ああ、今のあった。こうなりますとキューナとしてはちょっと苦しい試合展開になりましたね。これですよね。これめきったフルですよ。やっぱり気にしますからね、はい、目にも入りますからね。しかし具志堅さん、はい、この前のラウンドと同じような形のリングの中央でのこう打ち合いになってますね。そうですね、これだからキューナはコーナーにコーナーにね、攻められたら弱いですよ。大橋はあの攻撃力強いですからね。そうですね、はい、まあ、そういう意味ではね、あのリングの真ん中でね、試合をするようにしたらいいんですね、キューナの場合ね。これパンチ力が全然違いますから今日はね、はい、キューナの、キューナの方が、大橋の方が一つ上ですからね、はい、だからやっぱりヒットアンドウェイっていうかね、はい、入ったり出たりウイミングをしたり。まあ、キューナもあの一時期は右のストレートでスピードがあってキレのあるパンチ良かったんですが、このところ少しその右のパンチがもう一つかなという感じの、ね、試合が続いてますからね。ただね、今日は大橋はねちょっとね狙いすぎなんでしょうかね。時期を、はい、待ってるんですかね、あまり手がないんですよね。この前のラウンド、このラウンドちょっと手数が少し少なくなってるかなという感じしますね。この人は打つ時はまとめて打ちますからね、まあ、それも怖いんですけどね、はい、左引くどうでしょう。打球を広げながら、はい、キューナがよくパンチを避けています。右のストレート先手必勝のキューナのパンチ、左フックキューナ、ここで第5ラウンドを終了しました。ご覧のキューナの目の下の傷が心配ですが、具志堅さん、ちょっと珍しいところの出血ですか。どうでしょう。あ、その上ですかね。まぶたですか。前回2つぐらい切ってるんですか。そうですね、初めての切り口じゃないと思いますよ。あ、まあ、さあ試合は後半の第6ラウンドに入りました。白井さんの採点ではどうでしょう。大橋がわずかにリードですか。まあ、もうわずかにですね、ラウンド2がね、リードした、はい、あとはもう本当にイーブンですね、はい。白井さんは後半に向けて両選手どの辺を気をつけながらどんな試合をやっていけばいいと思われますか。そうですね、まあ、どうしたというとキューナのはね、今までねスタミナを使ってるわけですよ。足を使い、いろいろとね、それに反してね、大橋はあんまり打ってないんですよね、はい、ずっと後半にね、中盤から後半にかけているのかなと、こういうふうに思うんですね、はい。
宮沢さん、はいはい、チャンピオンのキウナサイドなんですが、あの傷は目の下なんだそうです、ええ、で、偶然のバッティングで、傷したんだろうということです。で前にもカットした場所なんだが傷が小さいので大丈夫だということです、はい、うちのセコンドは血を止める技術に自信があると、ええ、まあ、自信満々にそういうふうにおっしゃってました。そうですか、はい、赤コーナーにはあの高橋先生というね、止血するのが非常に、うまい方がいらっしゃいますから。そうですか、目の下ですね。具志堅さん、はい、後半に入ったということは大橋としてはどうなんでしょう。あのスタミナ面がね、少しこう心配されている大橋なんですが。そうですね、急戦して、ね、7勝4つのノックアウトですね。そうです、後半の試合を私はもう見たことないんですよね、だからやっぱり、まあ、後半に苦戦するか、はい、まあ、大橋が前半でノックアウトするかということなんですけどね。大橋は、はい、もう6回目にもう6ラウンドで入ってますからね、大橋は一昨年あのチャンジャン君に、世界タイトル挑戦して敗れた後再戦2戦を行っているわけですが、前回は東ジムの桜井康隆と試合を行いまして、まあ、10回戦判定で勝ちまして、まあ、かなりこの時あの、試合内容よりもスタミナがとにかく持ったということに自信を深めているみたいなんですが、スタミナの方はね、はい、心配ないと思うんですよね、まあ、しっかりしたね、を持ってますからね、はい、ただあのパンチがね、ショートパンチをやってロングにね、大振りになるのが心配ですけどね、はい、右のストレート、白井さん、何か変化はありますか。まあ、一進一退でね、まあ、キューナーは細かく打ってるんですね、はい、それで大橋はね、一発打ってると、これで、ね、大体同じようなイーブンになってるんですよね。だいぶキューナーが足を使っています。キューナがね、やっぱり足止めるといけないですね、やはり足を使ってね、スタンドウェイした方がいいでしょう。まあ、キューナの場合はこの足、フットワークは命と言ってもいいかと思いますが、右のパンチが当たりました。大橋、右のストレート、右の打ち合いです。ここで第6ラウンドを終了しました。スタジムの大橋秀幸、そして赤コーナーが喜友名智弘です。喜友名は一昨年の6月韓国のチャンピオンのユー・ミョンユですね、世界チャンピオン WBA に挑戦しましたが、12ラウンドノックアウト負け。一方の大橋はやはり一昨年の12月韓国のチャンジャンクに、この時は WBA の世界タイトルに挑戦したんですが、惜しくも失敗に終わっておりまして、両選手、まあ、過去1ヶ月世界、挑戦への夢は敗れたんですが、その再起を期しましての両選手の戦いです。頭から突っ込んでいきました。これはちょっといけない、キューナ頭ね。しかし何かキューナのこうやる気というか、ちょっと気持ちの面での変化が伺いますが、どうでしょう。そうですね、非常に張り切ってますよ、もう気負けしないと、はい、こういうような感じでね、やってるでしょう。具志堅さん、はい、大橋はかなりのボディ打ちの練習をやったというふうに言ってるんですが、そのボディへの感じあまりないようなんですけども、やっぱりね、試合やっぱリングの中でね、お互いエキサイトしたらですね、はい、上を狙うっていうのしかないんですよね、はい、でみんなあのキューナも上を攻めてきてますからね、キューナが止まっちゃうと思うんですよ、やっぱり足を使っていることがいいんですよね、キューナは。もともと大橋君はボディーあんまり使わないんですよね。そうなんですね、はい、したがって自分の課題としてはそのボディ打ちに置いていたわけなんですが、やっぱいざ相手がやっぱ強いと思ったらね、なかなか出せないですよね。このラウンドあたり少しあの左右のボディを少し打ち始めてるかな、そんな感じもしないでもありませんが、大橋、やっぱりあの7回に入ってだいぶ最後のボディ打ってますね、はい、右のパーカット左、キューナーもいいパンチを打ちましたよ。キューナーとしてもこのところどうも試合内容がもう一つなんで、いい形で勝ちたいということなんですが、強敵の大橋相手に現在試合は第7ラウンドに入っております。まあ、チャンピオンのキューナーは苦戦してますよ、今日ね、ボディ打ち、さあ来いというこの辺がキューナーらしいところ。しかしまあ振り回すその大橋のパンチは脅威です。
大橋はちょっとリズムが目指しますね。そうですね、はい、ちょっと大振りですね。大振りになってきたんですかね、白いトランクスがチャンピオンのキューナ、右のパンチをもらってしまいました。右の強いパンチをもらってしまいました。ちょっとパンチが流れています。この辺の打ち合いはどうか。両選手死の攻防が続いています。ショートリングの打ち合いは打ち勝つのはどちらでしょうか。キューナもね、うまくね、ヘッドスリップしたりね、イービングしたり、あれで良いですね。変化がありますね。いいですね。はい、はい、右のストレート、右のフック、リングの中央での打ち合い、ここで第7ラウンドを終了しています。やはり予想にたがわぬ好試合、しかも激しい打ち合いになっております。日本ジュニアフラ級のタイトルマッチ。さあ、それではその前のラウンドをご覧いただきましょう。これは2分過ぎの打ち合いですが、急な右側左側大橋、ショートのパンチが軽く当たったところですね。そうですね、はい、このあと8ラウンド、9ラウンド、10ラウンドということなんですが、白井さん、まあ、試合後はどうなるか分かりませんが、はい、ちょっと白井さんの採点では大橋がじりじりと差を開き始めているようなんですよね。なんとなくね、クリストが非常に目立ってですね、はい、なんかリードしてるっていうふうに思いますね。はい、具志堅さんはどうでしょうか。かなり先手先手取ってるようにも見えるんですけどね。やっぱり前半大橋、後半に急なんかなんか上げてる感じもしますけどね、はい、だけど私は今のところイーブンですけどね。イーブンですか、はい、はい、さあ残す3ラウンド、第9回チャンピオンカーニバルのとにかく初戦というこの両選手の試合です。チャンピオンカーニバルは13階級13試合が予定されておりますが、その初戦、お、いい感じです。右のストレート、だいぶ連打が当たりました。キューナ、具志堅さん、この辺のトリッキーな動き、これはどういうふうに見ればいいんですか。キューナ、キューナやっぱり作戦ですね、これ、キューナがやっぱり調子がいいということじゃないですか、はい、まあ、よくああいった動きやりますからね。右のグラブをぐるぐる回したりね、ただ白井さんの採点ではちょっと苦しいんですね。今のところは、まあ、こうなったんですけどね、大橋君もあの手数が欲しいですね。そうですね、はい、手数がちょっと足んないですね、はい、やっぱ足ときはね、まとめて打つんですけどね、やっぱりあの足ですよね、うん、大橋君は以外にもね、このジュニアフライでね、足を使いなすぎるんですね、はい、大橋君は。まあとにかく大橋はあのジュニアフライ級としては身長が高い、1m66cm、よくまあ 48.9kg にそのウェイトコントロールしてるなという感じがありますけれども、米倉会長をして150年に一度のボクサーとも一度は言わせたことがあります、この大橋。白井さん、しかしキューナーはこの動きに出ますとだいぶあの試合をリードしていると見てるんですかね。なんか試合をリードしていると見てるんですかね、キューナはこの動きを見ると。うん、それでもね、この戦法は悪くないと思うんですよね。そうですか、ですね、いろいろに打ち合わないでね、はい、小さくてもポイントを取っていった方がね、はい、いいじゃないですかね。その大橋の形相もだいぶ変わってきています。現在血の方が急な止まってるみたいですね。そうですね、右側の急なの目の下は、なんか血の方が止まったようですね、はい、しかしその目はだいぶ下がってきています。キューナ、この辺の大橋もどうでしょう。ショートの左が当たりました。ショートレンジの打ち合いです。右のストレートぶちかました、そんな感じですが、右のストレート、左当たりました、顔面へ足を使って逃げます。フットワークを使いました。ここで今第8ラウンドを終了しました。
回の日本ジュニアフライ級のチャンピオンのキューナ。キューナは一昨年の6月に WBA の世界チャンピオンの韓国のリュウ・ミョンギに挑戦をしたんですが、その時に持っていました日本タイトルを返上しておりまして、60年の8月にピストン堀内の野島義明に判定勝ちして11歳のチャンピオンになって、その後また野島と再戦をして判定勝利、初防衛を収めた後、返上して世界タイトル挑戦。そしてその後昨年の1月の12日に大関牧野大城雪成と試合を行いまして、10回戦決定戦で判定勝利で第13代のチャンピオンに輝いて、今日が3回目の防衛戦です。この辺は警戒です。宮澤さん、はい、気になるチャンピオンがキューナの右目の上なんですが、ええ、かなり腫れてはいますが、そして2センチほどの傷なんですが、まあ、血が止まっているので視界もはっきりしているし大丈夫だということです。そうですか、はい、まあ、それはチャンピオン陣営にとりましては本当に朗報というかね、いい形で試合ができるということになりますが、具志堅さん、大橋はどうでしょうか。自分のボクシングでこのまま後半も進んでるんでしょうか。やってますね。右のストレートがやっぱ怖いの、やっぱり一発がありますからね、はい、やっぱり急な子要注意した方がいいですね。具志堅さんの採点では少し差がつき始めてますか。やっぱり1ポイントですよね。私は1ポイント、どちらですか。1ポイント急なかなという感じなんですよ、後半のですね。そうするとお二人のちょっと意見が分かれていくくらい、はい、激戦だということになりますね。そんだけね、激戦なんですよ、はい、この9-10ですね。ワン・ツー、あ、ちょっとパンチ当たりました。これは気温がいいパンチ当たった。左フック、右ラッパーカット、しかし大橋の左、あ、右のパンチです。後楽園ホールはもう大変です。キューナの攻撃が良かったですね、今のはね、左右ってね。大橋がしかし曲げていない。右のショート、細かい感じです。大橋、右のパンチ、左、この辺の攻防はチャンピオンと元チャンピオン両選手の意地があります。この後世界最長戦を抜けましての、まあ、本当にサバイバル、生き残り試合と両陣営は語っていました。したがって一と一と張り合いがあります。ぶつけ合い、この後楽園ホールがもう真っ二つに分かれまして、両陣営のとにかく応援を行っています。ショートレンジの打ち合いは白井さんどうでしょうね、この打ち合いは。いや、もう本当にね、ゴムとゴムの打ち合いですね。ゴムですか。この回は右のストレート、ちょっと変化をつけました。キューナ、そこで休んじゃいけないですね、はい、これはもうね、お互いに疲れてますからね、ここが勝負ですよ。右のパンチを思い切ってぶちかましてまいります大橋です。本当によく振られています。左フック、左が当たりました。キューナ、ここでゴング、ここでゴングです。第9ラウンドを終了しました。いや、本当にすごい打ち合いになっています。さあ、それでは前のラウンドをご覧いただきましょう。スロー VTR です。まあ、白井さん、こういった打ち合い見てますと、はい、両選手かなり激しく打ち合っているんですが、やはりアマチュア出身でレベル高にもかなり高いものはありますよね。だからね、テクニックもいいしね、この攻防がね、はい、もう素晴らしいですね。そうですね、はい、さあ、具志堅さん、はい、両選手の今表情が映っていますが、判定になるのか、10ラウンドで決着するのか、もうとにかく残すとか、あと1ラウンドだけになりました。10ラウンドですよ。試合の勝ち負けは10ラウンドで決まりますね。はい、したがって大事にいきたい、慎重にいきたい第10ラウンド、最終ラウンド残り3分間ということになります。キューナが防衛に成功するか、まず先手はキューナ、一方の大橋がタイトルを奪還するか。何か今年のボクシング界をいいことがありそうだと、そんな感じを予感させるような好試合になっております。いい試合ですね、はい、少しキューナのパンチが流れ始めていますが、記録でパンチを出している。右のストレート、キューナがいいね、はい、
左フック顔面へ、この強いパンチをかわしました。キウナ、そして足を使って左ストレート、残りは2分を切りました。ショートの右のパンチです。フットワークを使っているキウナ、ワン・ツー・スリー、フォーのパンチが出ました。具志堅さん、はい、大橋のパンチの正確度はどうですか。そうですね、まあ、試合した時は正確なんですけどね、キウナが足使った時ですね、大橋君はジャブを出すんですよ、はい、ジャブが出てないんですよね。そうですね、はい、この回大橋はね、非常によく打ってますからね、はい、右の打ち合い、あ、右のパンチです。この辺は両選手パンチが当たる距離です。足を使って左に回っていきました。キウナ、大橋君はもうちょっと手数が欲しいですね。そうですね、さあ1分を切っています。最終ラウンド、右のフック、もう残り時間が少なくなってまいりました。理屈はありません、理屈はいりません、とにかく打ち合いです。気力を振り絞っております両選手。残り30秒、キウナか大橋か、日本ジュニアフライ級のタイトルマッチ、後楽園ホール脇に沸いています。時間が少なくなってまいりました。10秒を切った、試合は判定です。ここで試合終了、ここで試合が終わりました。試合は判定、試合は判定です。さあその最終ラウンドの白井さん、はいはい、打ち合いはどちらに分がありましたか。これはもう本当にイーブンだったと思いますね、打ちつ打たれですね、はい、非常にいい攻防でしたね、はい、そうすると白井さんはどちらが有利ということになりますかね。私がね、大橋が判定勝ちと、はい、ここに見たんですけどね。さあ具志堅さんは最終ラウンドの攻防いかがでしょう。最終ラウンドはやっぱりイーブンと、はい、まあ、打ち合いもね、互角と、はい、どのかなという感じもしますけどね。微妙ですね、どうしましても、はい、どうでしょう。今回の試合の最終の結果をお知らせいたします。レフリー内田99対96、大橋99対96、大橋99対96、大橋。